茶脇高井です。僕ね、多分ね、先生のファンの方か先生に支持されてる方に僕もほんとそろそろ怒られるんじゃないかなと思ったんですけど、先生なんとですね、3回目にしてエプロンつけていただきます。似合うかしら、めちゃめちゃ似合う。前回は魔女な一面をですね、ニックネームなんですかから最終的には体験が自己肯定感になっていく子供の話まで行ってですね、すごい面白かったんですけど、で今回は結構保育士の方もたくさん見てらっしゃるので、保育士の方の悩みというか、先生も三十数年間現場にいろんなお立場で立たれてたんですけど、みんな悩むところがですね、人間関係でして、たまにあるのが女性の職場って言ったらいいのか、悪口と陰口とか、その先生がいないところでこう言っちゃってるとか、人間関係で困っちゃうと、子供は好きだし保育も楽しいんだけど、大人の関係性が難しいなって言って悩まれるケースって多いんですけど、雅子先生も長くいろんな方と変わられてきたと思うんですけど、人間関係をうまくやりきるというか超えていくコツみたいなのをよかったら教えてほしいなと思いまして、ズバリ言っちゃうとですね、刺されたってよく言われるんですね。咲子の言葉を突き刺さるって言われる。私は鬼滅の世界に生きてます。咲子の刃、全国的にどこの現場でも一番のね、はい、課題になっているのは人間関係でギクシャクしているね、現場に関わらせていただくとですね、私のせいではありませんみたいな、そういう問答がいつもこう飛び交っている現場にギクシャク感がたくさんあるなって思ってしまう。でも私は限りなく伝え続けていることがあるんですね、はい、それは子供をどこに置いてますかって、私たちは誰とも向き合う仕事をしているんでしょうかって、その時に感度のいい先生方はハッとしてドキッとするわけですよ。またさらにご利用しするかのように、私と子供とあなたの真ん中に子供がいますか、ここのねポイントをねブレずに据え続けていったら、人間模様ギクシャクしていても目の前の子供の育ちにちゃんとピントを当てることができるので、子供の育ちにくぐらしながら対話していく。そんなこと言ったって私は違うと思うわ、あ、そう、今そう思ってらっしゃるんですね、じゃあ具体的に子供の育ちを通してくぐらして言ってくれませんかって例えば相手が言うとさ、そうすると見てないから言えません私みたいな感じも、そこでもう年で見えてしまうっていうことは、やはり陰口を聞くとか叩くとか、本人がいないところにその人を話題にしてわーって面白がるっていうことは大人でやることじゃないっていうふうに思ってしまう。ごめんなさい、秘密の用意しますよ。だから今までそれで通ってきたのに、なぜ今これをやったらいけないのとか、そういうこともあるわけです。特に経験豊かな方、私の言葉の引き出しベテランっていう用語はありません。経験豊かな方だからこそちゃんと責任を持った言動をしてほしいと思うわけです。だから若い人たちにちゃんと語り継いでいく、教諭共感していこうと思ったら、なおのこと過去の子供の育ちを引きずってきて、今までこうやってきたからこうしねばならぬっていう風にがんじがらめにしないこと、もちろん経験の豊かさをちゃんと生かしていく内容だったらどんどん伝授してほしいけど、基本は目の前の子供の育ちから出発していくし、ギクシャクして子供が抜き論になったら私たちはプロとは言えないんじゃないですかっていう。だから必ずグラグラしたりギクシャクしたりふんってこうなったとしても、私たちは子供と向き合う仕事でした。この子たちに聞くという、ね、姿勢をコントロールできるかどうか、そこにさえ気づき戻せたら、大人同士がどうこうっていうより、自分たちの間に真ん中に子供を据えて自分の行動や言動を見直さないといけないよって、例えば経験豊かな保育者の方が今までの慣習でね、子供の育ち動向よりも今までこうだったからみたいな感じで言われるケースっていうのもあったりするのかなと思うんですけど、そうではないよ。今日もねどこかでつぶやかせていただいたんですけど、子供たちは常に今からこの出発していくっていうか、その前をもっと正していくと、毎日が新しい体験の中で子供たちは生きている、大きくなりたがっている、成長を遂げていっているっていうことに対して、伴走者であるプロたる私たちがちゃんとそこに着目できてる、目を研ぎ澄ましてますかっていうこと。だから常に子供から出発していくし、迷ったら戻ってくるっていうことと合わせてお伝えしていることは、過去の子供を引きずって
吸ってきてここに無理やり合わせるんじゃなくって、子どもたちが未来に向かって生きている、そこに向けて私たちも未来に向かって生きていく子どもたちの伴走者になっていかなくちゃいけない、それをね、サクコ流に唱えて今です。伴走者はね、走るのはその人自身なんですけど、共に走る人たちがいたり、走る場の風景があるからゴールを目指せるっていうのと一緒かなって思うんですね。保育現場にこの子たちがいてくれるおかげで、私たちの今日が生かされて生きていける、で明日に向かっていけるということを本気度据えてね、ぶれずに本物にしてもらえたら、そんなにどうでもいい話でグダグダならない、ちょっとその時間がもったいない。なるほどですね。いろいろ考えさせられるんですけど、実際どうやったらいいんですか。これ多分 YouTube あと100回先生と撮らないといけないと思うんで、まとめたですね、先生の新刊の私たちの園のマナー作りという本を最近9月頭にフレーベルカンさんからですね出版されて、この辺から湯気が出来たてですよっていう今解説ですから、例えばなんですけど、保育におけるマナー、子供の名前呼ぶとか、言葉のかけ方とか、気になるお子さんへの対応のことなんかが書かれてたり、パート2ではですね、園における人間関係のマナーっていうのもですね、職場の人間関係から保護者との関係性までですね、こう書いてあって、で社会人としてのマナーっていうのもですね、書かれてらっしゃいました。2人のスペシャルな先生方3人でですね、強調で書かれてらっしゃいます。で付録にマナー作り準備シートっていうですね、フォローアップができるですね、こういう課題とかこういうようなものもですね、こういうような準備シートでですね、実際に書き込んで進めていけるようなものも出されてらっしゃって、いろんな全国の現場に回られて、先生は21世紀型の保育っていうのを提唱していろんな園に指導に回られてるんですけど、そこ行く前にそもそもっていうことが多くてらっしゃったっていうようなお話も先日伺って、もうそれはこれでやっといてと凝縮されているんで、この辺ではもう佐藤先生に直接あのオファーをしていただいたら園にご指導に上がりますし、すごくいい本だっていうふうに先生からも伺って、私まだ湯気出たてなので読んでないので、今日これ買ってですね、内容について動画でダイジェストで皆さんに解説をして、これで私も学びたいなと思っておりますので、リンクも貼っておきますのでお買い上げいただければと思います。保育士という生き方、先生がなぜ保育士になられたのかっていうようなことを書かれてたり、僕一番最初に先生を知ったのは佐古先生の五六集っていうやつなんです。これはもう保育者の方に絶対一回読んでほしい本ですし、それを書いてたのが、まあ、このこちらにいらっしゃるあの佐久子先生。僕はこの本を知り合いの保育者の方から紹介してもらって佐久子先生の大ファンになったので、私が YouTube やるのは保育っていうのはすごくいい仕事で、未来に向かっていく存在の伴走者になれるっていう仕事って僕他にないんじゃないかなと思ってて、こんなに近くで成長していく塊と一緒にいられる仕事っていうのはなくて、やっぱそれを実際に実践してきて、その良さもひょっとしたらこうネガティブな部分も全部見てきた上で、さらに保育を良くしていこうっていう活動されている佐久子先生って、もう本当にリスペクトしかないなと思いますので、ぜひですね、いつぞやですね、東京の方にもお邪魔して、東京編ご一緒できればと思っておりますので、すいません先生、本当に編集の合間のお忙しい時間にありがとうございました。ありがとうございます。それでは、悲しいですか、これで終わりだと思います。佐久子先生、ありがとうございました。今回もご視聴最後までありがとうございました。よかったらチャンネル登録と評価のいいねよろしくお願いします。また次回も見てください。バイバイ。